こんにちは、速稼塾の久保です。いろんなところでね、イベントが中止されたりとかね、学校がお休みになったりとか、子ども食堂もね、ちょっと維持ができなくなっちゃったみたいなことがあります。で、私の住んでる町でも小さなね、春のお祭りっていうのがあるんですけども、これがね、まあ中止されちゃいました。まあ、広島県でも福山市でも、まあね、無用不急のイベントは延期または中止をということだったんですけどもね。ただこれはどこまで強制力があるのかなっていうふうに私首をかしげるときに、まあ強制力がないにしても、こんなこと言われた中でね、実際にその大規模イベントとか飲食会っていうのを用いるのはかなり勇気がいることだなと思うんですよ。でもどうですかね、この結局は右に習いなのかなと思うんですよ。で、どっかでイベントがなくなっちゃいましたとか言ってね、イベントの参加予定だった方がちょっとこう残念そうにしてる例はありますけども、だったら自分でやったらと思うんですよね。こっちのイベントは中止だけども、あ、じゃあ代わりにやるんで集まりましょうってやる人がね、いればいいんじゃないかなと思うんですよ。で、まあ私は今セミナーとかやってないですけども、私がセミナーやる立場だったら全然やってますね、こういう時は。ビビらずに、それ以外の選択肢ないと思うんですよ。特に多くの方が、そういうふうに市場から撤退した時に市場に踏みとどまってるっていうのがビジネスマンではないかなと思うんですよね。まあ少数派っていうかね、少数決を取るっていう意味でも、私の場合は今活動してないんですけども、まあ、あえてやったろうかなとか思っちゃいますよね。で、その中でね、先日ホリエモン万博っていうのがあったわけですよ。ホリエモン万博は全然ね、堀江さんもなんか今回のことについてちょっとみんなね、怯えすぎだとかね、気にしすぎだって言ってますけども、私もね、気にしてなさすぎの時期はあったんで、結構 YouTube で発信してましたけども、今度は気にしすぎですよ。今度はやりすぎ。こんなね、何もかもやめるとこまでやって、経済活動を停止したら、それこそね、経済が人を殺しますよ。だ全然だからお金のこと分かってないと思いますよ。まあおかげでね、私の報酬も減ってるんでやめてくださいよ、いろんなところで。みんなが活動するからこそ広告収入入るのに、それがなくなっちゃうじゃないですか。でもこういう時に強いのがネットワークビジネスですよね。ネットワークビジネスって自宅に商品が届いてそれに対する売り上げなんで、そちらの収入は全然あるんですよ。だからネットワークビジネス、あ、余談言いますとね、ネットワークビジネスで普段購入できるルートを作っておくと、まあ、マスクとかはね、私はちょっとルートに乗ってないんですけども、消毒液とか全然入ってきますし、洗剤も入ってきますしね。だから、あ、ネットワークビジネス強いなと思いましたよ、こういう時は。だからネットワークビジネスをちゃんとやってる人って、ネットワークビジネスってね、会員さんの製品は一定レベル在庫してあるんですよ。で、しかもそのネットワークビジネスの会員さんって急にドーンと増えないんで、安定して流通してるんですよね。で、そう考えると、ネットワークビジネスの商品を仕入れてそれを再販売することによって、ネットワークビジネスの会員さんっていうのはこの時期っていうのは結構儲かってるんじゃないかなと思います。で、そういうのを理由に、例えばね、ミネラルウォーターをネットワークビジネスの商品を人に売りやすくなったりっていうところもあるんで、やっぱりネットワークビジネスをね、目の敵にするのはちょっと違うと思うんですよ。使いどころとか知らせどころっていうのがあるだけで、世の中が安定してる時っていうのはあんまり目立たないんですよね。なぜなら市場の商品の方が豊富で安いからなんですよ。でもちょっと市場のバランス崩れると、安定したネットワークビジネスの流通ルートとか商品っていうのはすごく貴重がられるんですよね。だからこういうこともやっぱり情報の力であり、で、気づいたことをこうやって知らせるじゃないですか、私とかね。で、そういうのがビジネスにつながっていくと思うんですよ。で、億万長者になるための秘訣っていうのはいろいろあると思いますけども、まあ私がね、はっきりとここで言えるのは、多数派がやりだしたらそれは疑えってことなんですよ。みんながやめだした時ってやり時なんですよ。みんながやってる時ってもう撤退時なんですよ。まあそれをね、今回の情報発信のヒントにさせていただきながら、メッセージを終わっていこうかと思います。それでは皆さん、ご安全に。